最後にお送りするのはキリーズバンドの皆さんです。Give me my subject to make the better salary. They're my subject, cause you know we'll be going all night. My subject, cause we know we're gonna see this show. My subject, and can I sing it so we blow.はい、改めましてキリーズバンドと申します。よろしくお願いします。夏ライブも、残すところ次の曲で最後となります。皆さん楽しんでいただけてますでしょうか。すいませんね、今日ね、もう雨が止んだみたいですけど、足元の悪い中、ありがとうございます。はい、というわけで我々キリーズバンド、最後のバンドとなりましたが、じゃあ今日ね、実は僕らキリーズバンドこのメンバーでやるのは初めて。そうかじゃない、お前だよ大体。原因はまあですね、結成はあれなんですよ。僕らキリーズバンド大体入れ替わるので、また今年になって4月からこのメンバーでスタートしたっていう感じなんですけども、ちょっと新刊の時にね、僕がちょっと諸事情で出れずにいまして、ちょっと助っ人で入ってもらってやって、この間のライブフォーク祭では誠君がさっきキリーズフラットの時にも言いましたけど、ちょっと病欠でこれまた OB に、急遽来てもらいまして、ちょっとイレギュラーのメンバーでお送りしたということで、どうですか初ライブ。緊張めちゃめちゃ緊張してる。久しぶりすぎて。久しぶり。じゃあちょっと久しぶりなっていうことも含めて、ちょっと一応さらっとメンバー紹介をしていきたいと思います。じゃあパーカスから。パーカス3年内海です。はい、お願いします。はい、そして3年ベース坂入です。ホースですよね。ホースとかサードとかいろいろ。ホースとかサードとかなんかベースとかいろいろやってます。有田です。3年コーラス斉藤です。3年コーラス岡田です。はい、というわけで、もう一曲ほどね、最後にお送りしたいんですが、最後、ちょっとアップテンポな盛り上がれる曲を、去年もちょっとね、違うメンバーでやった曲なんですけども、ハッピーという曲をお送りしたいと思います。一応、我々キリーズバンド、このメンバーでは新曲となるので、最後まで楽しんでいってください。いいかな。それでは聴いてください。ハッピー。